こんにちは、柴田です。2020年、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。昨年の2月にこのチャンネル開設させていただきまして、早11ヶ月、まあ、おおよそですね、100本近くの、まあ、95本、6本ぐらいの動画を上げさせていただきました。ありがとうございます。たくさんの方にご覧いただけて、非常に嬉しいございます。今回ですね、まあ、どの動画が一番見られたかというか、見られた動画視聴回数ベスト5をですねお伝えさせていただきたいなと思います。まあ、視聴していただけたということは、まあ、それなりに面白かったっていう感じでしょうから、まあそれに沿ったというか、その上位の方の動画に沿った感じでこのチャンネル進めていけたらなと、2020年を進めていけたらなと思っておる次第でございます。では早速ですね、第5位なんですが、第5位はですね、なんとなんと先日アップしたギターとエフェクター上げます動画、こちらがですねいきなり5位に食い込んでくるという、まあさすが底辺チャンネルっていう感じなんですけれども、4725回ですね。まあ、それでもですね、12月に上げて1ヶ月足らずで、まあ4700回も見ていただけるっていうのは非常にありがたいっすよ。まあこれはまあもう終わった企画なんで、これ以上増えることはないと思うんですが、まあまたですね、ちょっと不定期にはなるんですけれども、プレゼント企画やりたいと思います。お楽しみにお待ちください。で第4位なんですが、アンプのリターン端子で鳴らしてみよう、ズーム MS50G 編、まあ、これはですね5976回、もう見ていただけてますね。6000回近く再生されているというところで、まあ、割とですねコメントも非常にたくさんいただけましたね。でもうちょっと細かくセッティングの方法を教えてほしいとかっていう声もいただきまして、まあ、この辺あたりからですかね、結構初心者の方とかがですねたくさんコメントをいただけるようになってきて嬉しかったですね。まあ、Zoom MS50G 編ということで、まあ、他にもですね GT1 編もやってんのかな、まあ、いろんなこと試していきたいなと思います。まあ、この時はですね JC120 とJCM900、 マーシャルの900だったんですけれども、また他のアンプでも試していきたいと思います。で続いて第3位です。第3位はですねルナシーのストームイノランさんパートですね。まあ、これはですねこのチャンネルを開設した一番最初の動画ですね、7863回も見ていただけてますね。まあ、最近弾いてみた動画減ってきてるので、ちょっともうちょっとですねやっていきたいなと思いますね。まあ、ニーズがあればやっていきたいなというところなので。で第2位はですね Zoom G1X4 取扱説明、一通りの基本操作をご紹介というのが見ていただけてますね。しかも平均視聴時間が結構長いです。7分近く見ていただけておりますね。まあ、取説動画ですね、買ったばっかだったので、まあ本当に基礎的なところをお伝えさせていただいているっていう感じだったんですけれども、この取説動画に関してはやっぱりニーズがあるというふうな感じでしょうね。で第1位もですね取説です。 Zoom MS50G の使い方、重要な基本操作を5つご紹介しますというところで、まあ、一番最初に僕が初めて作った取説動画だったんですけれども、これがですね19000回もですね視聴していただけておりますね。ありがたい限りでございます。まあ、この時はですね重要な操作5つですね、これだけはまず覚えておきましょうというところでご紹介させていただきました。まあ、MS50G なんですけれども、この5つの操作を覚えていれば絶対に使いこなせるというふうなですね、非常に使いやすいエフェクターになっておりますのでですね、まあ、本当おすすめなんですけれども、注意点なんかもね
ありますので、その辺も動画にさせていただいております。まあ、エフェクターの使い方、あと注意点含めですね、まあ、この辺のマルチエフェクターに関しては、まあ、もうちょっと発信をしていきたいなと思っております。まあ、最近よくコメントいただくのはですね、まあ、マルチエフェクターのいいとこ悪いところをこうまとめて、まあ、総評的なことをですね動画でアップしてほしいというのはですね結構いただきますね。まあ、自分程度の人間の、まあ、コメントというか総評的なものでよければ、まあ、全然上げていこうかなと思いますので、まあいいところもあり悪いところもありっていうのを僕が1年間ぐらいですかね、 1,2 年使った感じで、こういうところがもっとこうだったらなとか、こういう時に困ったなとか、こういうところが良かったなみたいなのはちょっとまた今年上げていきたいなと思います。まあ、最近はなんかマルチエフェクターばっかり使ってて、なんかマルチエフェクター芸人みたいな感じになってきているんですけれども、まあそれはそれで、あのいろんな機材を触ってですね、あの身についてきたことがあるので、あのそれはそれでですね、もうちょっと伸ばしていきたいなと思っております。で、まあいろんなメーカーさんのマルチエフェクター使わせていただいて、まあ操作性の特徴だったりとかですね、そういったところが分かってきたので、まあ、そういったこともですね皆さんに発信していきたいなと思っております。ということで2020年もマルチエフェクター的なことを中心にですね、もっともっと皆さんの身近な機材というか、まあ、手に入れやすいような価格帯のエフェクターをですね紹介していきたいなと思っております。まあ、それ以外にもスタジオ行った時の注意点だったりとか、アンプの使い方であったりとか、ちょっと初心者さん向けなこともやっていきたいなと思っておりますので、引き続き2020年、まあ、始まったばっかりですがよろしくお願いいたします。ってな感じで、年始の挨拶とさせていただきます。何卒よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。今年もよろしくお願いいたします。